肩関節機能デラックスモデルについて解説します。こちらのモデルは右肩を再現しています。骨は質感を表すために若干茶色く着色されています。また関節面は分かりやすいように水色で着色されています。構成している骨は鎖骨、肩甲骨、上腕骨です。観察できる腱、靭帯ですが、こちらが棘上筋の腱、上腕二頭筋長頭の腱、右後上腕靭帯、右後肩峰靭帯、腱鎖靭帯、両頸靭帯、円錐靭帯、肩甲横靭帯、そして内部の、ちょっと見えにくいんですけど、関節芯ですね、など確認できます。動作は屈曲、伸展、外転、内転、内旋、外旋です。